人の出会いには意味があるんです。実は出会った瞬間から今までとはちょっと違う時間の流れがスタートしてるんです。それはきっと違う未来につながる時間なんです。人生はいくらでも変わるんですよ。人との出会いによって変わっていくんです。だからね、今までがどんなにダメでも、今がどんなに辛くても絶望する必要はないってことなんです。勇気を出して誰かに出会ってみればいいんです。会いたい人に会ってみればいいです。憧れの人に会うために努力をしてみたらいいです。そしたら人生変わります。諦める必要なんかないです。ぜひいろんな人に会ってみてほしいと思います。で、僕は今でこそロケットを作れるようになりましたが、ちょっと前まではロケットは危ないから作っちゃいけないんだろうなーって思い込んで勝手に諦めてました。こんな時に僕は北海道大学の永田教授に巡り合うんです。永田先生はね、危ないならば安全にすればいいんじゃないかな。全く新しいロケットエンジンを作ろうとしてました。そんな怪しい人は世界に2人といないんです。こんな人と僕はたまたま巡り合ってしまったんです。いや、こりゃ運命だわと思いました。だから僕は信じるようになったんです。